お越しやす。先生は奥でお待ちでございます。お着きどす。いや、無理を言うて申し訳なかったですもん。さあさあ、どうぞ。ほな、ごゆっくり。どうぞこちらへ。ご紹介します。こちらは和村誠さん中でね、中部観光交通の会長さんですね。よろしく。おお、そうですか。ご存知でしたか。どうしても浅見刑事局長さんにお会いしたいと。後援会長さんに頼まれて私も断るわけにはいかんもんでね。一つよろしゅう話を聞いてあげてください。じゃあ私はこれで。で、ご用件というのは。まあまあ、そう急がんでもええでないですか。福井のうまい地酒持ってきましたで。残務がありますので。あ、ほんなら早速。と言うても局長はんのことですけ、今度の件についてはよくご承知や思いますけど。正直言うて俺はまあ多少の金は使うてます。ほやけどそれは買収やとか賄賂やとかそういう大げさなものとは違いますで。言うたらまあ潤滑油みたいなもんですわ。潤滑油。誰一人迷惑かけとるわけでもなし、百姿定規に目くじら立てるようなものとは違いますで。ただ今度の本部長殿はどうも融通の利かんお人のようやで、一つ局長はんからよろしく。お言葉ですが、私のところでコントロールできるような性格のものではありません。残念ながらご期待には添えませんので、わしからず。ま、待ってください。こんなあっさり死んでしまわれたら身も蓋もありませんが。失礼します。局長はんは冷たいお人のようですな。お父上とはえろう違いますな。父をご存じなんですか。それはもうお父上とはいろいろとな。越前大観音堂、また随分でかそうですね。越前大観音、全長120メートル、これまでの記録を塗り替えて日本一の高さになるらしい。ほう。福井県亀津町の越前大観音堂建立とその付帯施設、総工費300億円の計画だ。事業主は中部観光交通の和村誠会長だ。中部観光交通の和村会長。発起人代表は関山代議士。普通ならこの種の誘いは断るんだが、この関山氏は法務委員会のメンバーでな、無下な断りは言えない。問題はもともとの土地が農地だということだ。30ヘクタール、東京ドーム約7個分、
農地を他の目的で転用することは農地法で厳しく規制されている。公正な選挙で選出された農業委員の承認を得なければならない。この許認可制度に不正の生じる温床がある。農地転用に絡む贈収賄ですか。福井県警は内偵捜査のメスを入れた。陣頭指揮を取るのは私と同期の本部長だが、これが名打ての融通の利かないガチガチの堅物でね、この堅物を到底丸め込むことはできない。地元でのもみ消し工作は無理、そう判断した上でのことだろう。それで県警の方に手心を加えてくれと兄さんに働きかけた。で、兄さんはどうするつもりですか。別にどうもしないさ。ただ何か。ちょっと出るか。愛人。うん、赤坂の料亭越前の女将で、若い頃は祇園の芸妓だったそうだが。その女将がお父さんの愛人だった。真意のほどは分からんが、和村会長も女将本人もそう言っている。しかし我ながら妙なところに弱点があるもんだとつくづく思ったよ。兄さんの弱点はお父さんですか。そう意識したことはなかったんだが、正直親父のことを持ち出された途端に妙に戸惑う自分がいてね。光彦、実はな、越前の女将が親父からもらった竹人形を持って我が家に来ると、奥様に人形をお返ししたいと言っている。いや、それって嫌がらせじゃないですか。その前に福井県警に働きかけろ。まあそういう含みだろうが。随分姑息な手を使うもんですね。ここは僕が一肌脱がなければ、そう思って引き受けたけど、正直そんな自信があってのことじゃなく、とにかく父の愛人とやらに会ってみようと思った次第で。麻美、光彦はん、アー様のお坊ちゃまどすか。アー様。せやけどお兄様とは随分お年が離れておいやすのやな。私がアー様からお暇をいただいた後のお子様どすやろか。父とお付き合いをされていたのはいつ頃のことですか。もう随分古いお話どすえ。へえ、朝鮮動乱の特需があった頃やさかい、昭和の26、27年頃やったと思います。当時の父はどちらに。大阪の国税局長をしてはりました。大阪国税局長。父からプレゼントされたという人形ですが、ちょっと拝見できますか。へえ、どうぞこちらへ。これが越前竹人形。水上勉先生の小説にもな、玉江藩の越前竹人形どす。玉江さん。へえ、どうしはりました。いや、実際目にするのは初めてなもんで、竹の素材がなんとも素朴で、いや正直これほどの出来栄えだとは思わなかったもんで。カスケ、この作者はまだご存命なんですか。せやな、どないでっしゃろか。キスケ、死んだらあかん、死んだらあかん。玉江はかすかな微笑みを浮かべ、キスケの手のぬくもりを感じながらこと切れた。
竹人形師氏家喜助は妻玉江の死後、孤独と失意のうちにその後を追うようにして亡くなった。南城山頂を分け入った竹上の村に行くと、野の花の子。お見逃しなく。カスケ、お父さんが福井で出会ったという竹人形師です。越前のお上が持っていたものにもカスケの名が確かに。同じ作者か。昭和26年当時のお父さんは大阪の国税局長だった。お上の言うことにも矛盾はないようですけど。親父の愛人らしきあのお上が、あんな竹人形なんか持って我が家を訪ねてきたら、母さんはどれほどの屈辱を受けるか。浅見家の名誉にも関わることなが。冗談じゃありません。光彦、いや、なんだかムカッパラが立って。こんなやり方許しがたいですよ。兄さん、僕福井に行ってきます。いいのか。ええ、兄さんは立場上表立っての動きができませんから、ここは僕が。うん、そうしてもらえると助かる。福井県警の坂崎本部長だ。何かあったら連絡するといい。光彦、頼むぞ。はい。私が大観音堂に対して感じたありのままです。ルポはありのままをかけて教えてくれたのはデスクじゃありませんか。相手が悪い。相手を見て書かなあかんこともあるやろが。相手が悪い、つまり越前大観音堂を批判する論調も、事業主である和村会長の批判記事も書けないということですか。デスク、福井中央日報は金の力に弱い提灯持ち新聞なんですか。そんな甘っちょろい正義で石垣君、さっさとやり直してこい。あゆけ。ああ、ごめんなさい。ボツですか。あ、いや、僕も何度もボツにされたことがあって。でも原稿は取っておいた方が。あ、余計なこと言っちゃって。あの、あなたは。実は平石さんに。社会部の平石さんは。平石先輩なら辞めましたよ。辞めた。これをもちまして自賃祭を終わらせていただきます。皆様ご苦労様でございました。ありがとうございました。ご苦労様でございました。ご苦労さんでございました。おう、誰な、紹介した人って。いや、なんか東京のルポライターって言ってるんですけど。あの、こちらが平石さんですけど。浅見です。旅と歴史の藤田編集長から紹介されて。ああ、どうも。編集長とは小学校からの竹馬のお友だと。しかし福井中央日報を辞められたとは聞いてなくて。ああ、あいつにはまだ言うてんかったでな。で、こっちには何の取材ですか。藤田んとこの仕事ですか。いえ、今のところ旅と歴史に書く予定はありませんけど。ここに越前大観音堂が建立されるんですね。完成予定は2年後で、今日が加入式なんです。ということは中部観光交通の和村会長の計画通りに着々と。偽善ですわ、偽善。偽善？
表向きは敬虔な宗教心うつおてはいるけど、その裏では和村会長の営利目的が見え見えやでの。大体観音様で金儲けしようっちゅうその根性が許せんのや。昭和20年の戦災と23年の大地震、この2つで福井はほとんど壊滅。ほらひどいもんやった。まぶたを閉じるとその時の光景が昨日のようでございます。しかし福井はその都度不死鳥のごとくよみがえったではありませんか。越前のじっちゃんばっちゃまは実にようやりました。私の思いはそういうご先祖様への感謝とご恩返しでございます。和村会長の心根はよこの胸では2年後の完成を祈願しまして乾杯を。乾杯。和村さん、わしの忠告が聞こえなかったようやな。わしの目が黒いうちは立てさせやせんと言うたんや。なら若さん、あんたまだそんなこと。あんたも同じ穴の無地なか。和村さんから一体いくら。何やと。まあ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 。なあ奈良岡さん、あんたな言いたいこと言うたらええ。わしもやりたいことやりますけれど、どうあっても立てるというか、この和村が作る言うたら作る。犬と猿。県内一の山持ちの山林王といわれる祖宝家の奈良岡氏と、一代で財を築き上げた和村会長、生まれも育ちも正反対なんです。奈良岡さん。おう。大層ご立腹のようですね。見てなさい、今に和村の化けの皮剥いで見せてやるから。噂になってる農業委員の買収疑惑、あれなんか確たる証拠でもあるんですか。奈良岡さん。警部どうですか、捜査の方は進展してますか。まあな。また泰山明洞ネズミ一匹なんちゅうことには。奈良岡さん、ちょっとあちらでお話を。県警本部捜査二課の橋本警部ですわ。県警本部捜査二課。いよいよ二課が本腰を入れたってことですか。お前らほっとかんかい。そう言うてやったんや。和村会長、ようやく着工にこぎつけましたね。ほやけどなんかきな臭い予感がしますね。二課も動き出してるようやし。会長、ここだけの話、農業委員に一体いくらばらまいたんやの。おっとっとっと、そいつは名誉毀損やが。まあ今日は聞かなんだことにしとこう。うんうん、訴えてもろて結構です。首あろて待っとるさけ。好き勝手なことを言いよるの。まあ若いからしょうがないか。和村さん、ちょっとお話を。あんたはどこぞでおたかな。いえ。浅見光彦。北区西ヶ原。西ヶ原というとひょっとしてあんたのお父上は浅見秀一さん。秀一の息子です。息子さんか。そうすると刑事局長さんの弟さん。
兄上から何か頼まれてきなさったかの。いえ、兄とは関係ありません。関係ない？ほんなら何しに？越前竹人形のことで、竹人形師の加助さんをご存知ではありませんか？加助？ご存知なんですね。しかし、なんでまた？父がこよなく愛していた加助さんの作品がどんなものだったのか、僕もぜひこの目で見てみたいんです。お父親がこよなく愛された竹人形をな。なかった？ああ、まあ当時は竹細工中ようなごく稚拙なもんだけで、今んてな優美な越前竹人形はなかったんでねえかな。しかし水上勉の小説の舞台だって大正時代ですけど。ああ、あれか。いや、実はあれは水上勉の創作や中説の有力なんよ。創作？うん、以前取材したことがあるんやけど、今ある工芸美術品の越前竹人形はあの小説に便乗して作られたもんらしいの。ちょっと待ってください。越前竹人形は昔からある伝統工芸品だとばかり、福井生まれの私でも知らなかったですよ。ま、東大元暮らしっちゅうやつやな。でも加助の竹人形は確かに存在するはずだけど。水上勉の小説が発表されたのは昭和31年。それに便乗して作られたものなら、大阪国税局長時代の父があの女将にプレゼントなどできるわけがない。女将の言ってることは全くのデタラメということの証明になるけど、果たして小説の後か前か。いらっしゃいませ。チェックインでよろしいですか？はい、はい、こちらの方にご記入をお願いいたします。はい。浅見様ですね。メッセージが届いておりますが。加助、7時に東尋坊で。このメッセージはいつ頃？そう、20分ほど前にお電話で。なんで僕が三国のあのホテルにチェックインすることを知っていたのか。ここに僕を呼んで一体何を。加助と名乗る人物は誰なのか。昨日はどうも。加助のお孫さんがいる。あ、住所は？日野川支流の今城町野次家。野原の野に地面の地。水上勉の小説の前に越前竹人形が存在したかどうか、そのお孫さんに確かめれば、まあ答えははっきりすると思うで。野次さん、ごめんください。
浅見さん、何してるんです。浅見さん、これはどういう。まさか。あ、いや、いや、違います。カスケのお孫さんがここに。平石さんから聞いてここに来てみたら。私も平石さんから聞いて。でもどうして。この家の住人、野地良作35歳です。鑑識の見たところ、死亡推定時刻は昨日の午後7時前後です。傷口はこの電動マンノコによるものです。こんなんで、たまったもんじゃありませんね。第一発見者は外に。よし。ああ主任、うん、第一発見者でルポライターの浅見光彦氏です。浅見光彦、隣は福井中央日報の片岡彦ですが、これがまたどうもおかしな具合で、あ、この二人が愛前後してここに訪ねてきたら死体が転がっていた。どうもタイミングが良すぎるっていうか。福井日所の木本だが、ここを訪ねてきた目的は。それがその越前竹人形師の加助さんを探して。加助、野地良作さんが加助のお孫さんだと聞いて。あんたここへ何しに。私もその加助さんを取材しに。あんたが訪問したらこの男が死体のそばに立っていたんやろ。はい。あの死因は、死亡推定時刻は。来てもらおうかの。あっ、いや、開けて。ちょっと待ってください。あの、もう一度聞く。昨日の夜7時頃どこに。ですから東尋坊に。一人で東尋坊に。それを証明する第三者はいないわけやの。野地良作さんの死亡推定時刻が昨日の7時頃。もしこの僕を疑っているなら、翌日になってのこのこ出かけたわけですか。ずいぶん間抜けなやつですよね。犯人は現場に戻るっちゅうでの。終わったな。どうも信じてもらえないようで。僕のアリバイは証明できなくても、僕が犯人じゃないことを証明してくれる人がいますよ。ほう、そいつは誰や。真犯人です。とぼけたことを抜かすな。その前に電話をかけさせてくれませんか。電話。これは任意の事情聴取ですよね。だったらそのくらい。番号。証拠隠滅の可能性があるからの。あ、もしもし、こちら福井西警察署。失礼いたしました。主任。本部長。え、坂崎本部長や。あ、はい、はい、あの、もうよろしいでしょうか。
7時にこの東尋坊で待つ。加助の名を語ったあのメッセージは、僕をここにおびき出すため、僕のアリバイをなくすためだったんでしょうね。じゃあその時間にあの殺人が行われていた。はめられたとしたら、この犯人は僕があのホテルを利用することを知っていたものということになるけど。それを知っていた人物というと？二人しかいないはずです。一人は平石さん。何言ってるんですか、あの平石先輩が。そんな。もう一人は、何言ってるんですか、この私が浅見さんをはめたとでも。あ、いや、そういう意味じゃ。バカなこと言わないでください。あ、いや、あの、違うんです。本当に知っているもの、あの、秋子さん、いや、別に疑ってるわけじゃないんです。本当にホテルを知ってるのは二人だけだったんで。犯人だなんて。今城町の野次家の情報は和村会長からのもんやけど。あの、和村会長がなんで。いや、今朝方電話があって、浅見さんがカスケのことを探してるで教えてやってくれっつってな。会長、浅見様がお見えです。あ、どうぞ。いやどうぞ。いや、参りました。野次良作さん殺害の嫌疑をかけられちゃって。へえ、俺はえらい難儀やったな。和村さん、どういうことなんでしょうかね。うん、越前竹人形師の加助、そのお孫さんのこと、なんでその情報を平石さんに提供したんでしょうか。俺はあんたが加助を探しとったからや。今城町のあの野次家のことはどうして分かったんですか。あれは竹府の江島徳蔵という竹人形師に確かめたんや。竹府の江島徳蔵さん。いくら浅見さんが探していたからといって、会長さんがなんでわざわざそこまで。ほらな、あんた、浅見藩のお父上にはえらいお世話になったからな。実は浅見さんをはめるためやったんと違うんですか。えらい誤解してるようやが。いや、このわしが今こうしてあるのも浅見藩のお父上のおかげなんや。浅見藩、もうわしにできることがあったら何なりと遠慮の言うてちょうだいよ。あの和村会長は三国漁港の海産物の仲買人から商売広げたんですわ。バブルが弾けてドーンと地価が下がった時に買い漁って、そりゃもう面白いようにビルや会社を札束で買い叩いたそうです。まあ先見の目があったっちゅうことなんやろうけど、俺に言わせれば血も涙もない金の亡者や。今度の大観音堂絡みの贈収賄疑惑の追及にもストップかかってもたな。広告主の和村会長の批判記事は一切書けないんです。何のために新聞記者になったんか。目の前にぶら下がってる不正も書けんようやったら記者になった意味がねえわ。それで福井中央日報を辞めたんですね。これは俺の戦いなんですよ。戦い。青臭い正義感ちゅわれようがなんちゅわれようが、俺はペンの力信じてるさけ。越前人の意地っちゅうとこですかね。ここですね。まさかあの良作さんがの。江島さん、被害者の野次良作さんとはどういうご関係だったんでしょうか。私は良作さんの祖父の加助さんのお弟子でしたから。お弟子さん。
どういうきっかけで？それはもちろん加助さんの作品に魅了されたからです。加助さんはもうお亡くなりになられたんですよね？そう、去年で17回忌でした。その加助さんはいつ頃から越前竹人形を作っておられたんですか？もともとは池田町で目打ちの修行をなされていたと。目打ち？能面ですね。その修行が才能の裏打ちになって、物資の何もなかった戦後すぐに作り始めたと聞いておりますが。戦後すぐ？じゃあ越前竹人形は水上勉の小説の前にもあったんですね。小説に便乗したっていう人もいますが、とんでもない。加助を愚弄するもんです。もうよろしいですか？あ、いや、どうも。加助、加助さんの作品ですね。いや、それは私の作品です。江島さんの？いや、でもここに加助の名が。加助の名は絶やしたくありませんからの。先代の後継者であるこの私がその号を名乗らせてもらってるわけです。いや、実に見事な作品。あ、記念に一枚いいですか？どうぞ。こんな事件は滅多に。殺害方法からして怨恨と推測されますが、浅見さん、犯人像も犯行動機もまるで絞れてきません。加助の写真はこの一枚しかありませんね。一日中部屋にこもって竹人形を作ったり、竹やぶで竹探したり、地元の人間の間でもよくわからないようで、かなりの変人やったと。ない？ない？竹人形がありません。いやいや、ここにこんなにあるやないですか。いや、どれも全部土産物用の。こう言っちゃなんですけど、とても越前竹人形と呼べる代物ではありませんね。本格的な越前竹人形が一体もない。一体もないってどういうことなんでしょうか？越前竹人形師の加助、その加助の竹人形が一体もない。でも加助さんがどれだけ作品を残したか、どんな作品を作ったのか、皆目わからないんですよね。おそらく幻想的な竹の精を織り込んだものだと。どうしてわかるんですか？東京で一体だけ見てます。それに僕の父親がこよなく愛したものなんです。お父さんが？僕が13の時に亡くなったけど。私も。え？高校に入った年に母を病気で。あ、それは知らなくて失礼しました。そんな謝るような。お父さんだったんですか？越前竹人形をこよなく愛していたなんて、ずいぶんロマンチストだったんでしょうね。多分。この福井で父が出会った竹人形師の加助でも、僕を待っていたのは加助の竹人形ではなく。
加助の孫竹人形師良作さんの死体、それもあんな殺され方で。様から頂戴いたしましたものをこの際奥様にお返しいたしとうて参りました。アー様、いつもアー様アー様言うて甘えさせてもろてましたさかい、いまだに懐かしゅうて、わては心底アー様に惚れさせていただきました。それはまあお気の毒な。あなたで4人目ですのよ。は実はね、主人が亡くなってからそういう方がたくさん出てまいりましてね、皆さんおのろけおっしゃるんですけれど、それが全部同じようで、それはそれはおかしくと。そうかて、わてのところにはこないな結構な品までくれはって、あー様はこれは女房には内緒やと。本当にね、あなたは幸せな方ですよ。それにこうして主人の形見のような品をわざわざお届けくださって、ありがとう、お礼を言います。お礼って？これは私のほんの気持ちばかりのものです。10万円入っております。詐称ですがお受け取りください。もし不足のようでしたら後から請求書を送ってくださいな。そんな不足やなんて。失礼します。スミちゃん、玄関にお塩たっぷりね。はい。4人目？あなたで4人目ですよって。そうなんですよ、あーさまあーさまってもう感じ悪いったら。ちょっと光彦。あ、お母さん。光彦、一体どういうことなの？あなた私何か隠してるでしょう。加助の竹人形といい、今度の福井行きといい、ねえ、お父様のことで何かあるの？はっきり言いなさい。実はその、あのおかみがうちに来る前に何とかしようと。でも4人目だなんてなかなか言えることじゃ、お母さん見直しちゃいました。そんなことより福井に行った目的は何なの？観音様？もう光彦、真面目に答えてるんですか？いや、それにお父さんがこよなく愛した竹人形に会いたいという思いもあって、とにかくお母さんにご迷惑をかけるようなことは、もちろん陽一郎兄さんにも。はいはい。へえ、亡くなったお父様の面影ですか？加助の竹人形からお父様のことを思い出して、お父様の面影に触れたかったんじゃないかしらね。坊ちゃまお優しいですから。浅見家は代々官僚の家でしょ。光彦には随分と重荷だったんじゃないかしらね。まあ、そういうことは口に出さない子だったけどね。坊ちゃまはご自分から浅見家の持ちこぼれだと。でもその分本当優しくて。そうね、お父様もね、そういう光彦が可愛くて仕方がなかったんですよ。でもその
お父様の思いは多分光彦には届いてなかったでしょうね。何しろ光彦はまだ13歳でしたからね。お父様が言ってしまわれたのは、あの子には寂しい思いをさせました。新太、越前大官の運動批判の急先鋒のあの奈良岡氏が殺害されました。犯行現場は、自宅の越前市竹府柳町です。おやひでえわ。ナイフで腹を何度も。ああ、ご苦労さん。あ、橋本警部。第一発見者、福井中央日報を辞めた平石五郎です。あ、朝の8時頃ですかね。主任。お、こちら奈良岡さんの奥様です。うん、奥様、今朝のことをもう一度。主人が散歩に行ったままなかなか帰ってこない。心配して見に行った。俺でね、俺でねえわ。あさみさん、事件発生は午前6時から8時の間、刃物による刺殺、死因は食性失血死です。第一発見者は平石先輩です。平石さん。おい、平石さん。まあ、おい、はい。ああ、浅見さん。第一発見者は平石さんだと。どういった状況で。まあ、まあ後ほど。おい、行くぞ。はい。橋本さん、事件は橋本さんが担当されている越前大観音堂絡みなんですね。申し遅れました。僕は承知してます。しかし君の兄さんが誰であれ、私の捜査には何の関係もない。厳しい人ですね。告発。被害者の奈良岡慎太は農地不正取得の告発準備をしていたと。これであの和村を叩ける、奥さんにそう漏らしてたそうですね。片岡、平石が逮捕された。逮捕。デスク、何をおっしゃってるんですか。第一発見者から容疑者に切り替わった。容疑者。県警候補の正式発表や。まさかあいつが。片岡、勇敢に入れるぞ。勇敢に。あの平石先輩が。そんな、何かの間違いじゃ。浅見さん。明子さん、平石さんとはどういう。話してくれませんか。私が入社した時の社会部の先輩でした。警察周りから取材のいろはまで教えてもらって、サラリーマン化した記者にはなるな、記者発表を鵜呑みにするな、
すべて裏を取れ。記者魂を叩き込まれて、頼れる先輩として遠慮なく何でも相談に乗ってもらって。辞表？ああ、今出してきた。徹底的にやるわ。このためには会社辞めるしかねえでな。食うや食わずの生活になるやろうけど、まあ覚悟はできてるさけ。ほやで、亜希子、当分結婚は。すまん。青臭い正義感と言われても、ペンの力を信じたい。そのために新聞社という組織を飛び出したんですね。でも当分結婚は望めなくなっちゃって。恋人が殺人事件の容疑者になった、その記事を書く。新聞記者の彼女にとってこれ以上残酷なことはないだろう。平石さん、時間がごく限られています。事件前後のことを詳しく。はい。奈良岡さんは和村の不正追及に入る私に11月の4日まで待てって言うてました。11月4日。ええ。ほやけど自分の身に危険が迫ってることを察したんやろか。昨日の夜奈良岡さんから電話があって、で今朝の8時にアポを取って奈良岡邸に飛んでったんです。そしたら。奈良岡さん。奈良岡さんは自分の身に何があっても和村の不正を正すって言うてなりました。何をしてる。橋本警部、被疑者に合わせるとは何事だ。いや、あの、3分だけということで。平石さん、亜希子さんはあなたを知って。早く出なさい。あ、浅見さん。はい、浅見さん。無実。僕にはそう。根拠は。なんで平石さんが犯行に及ぶ必要があったのかです。平石五郎には動機がないと。彼は越前大観音堂絡みの不正を追及していました。奈良岡さんもその不正を正そうとしていた。二人は同じ側に立っていたんです。なんで奈良岡さんを殺す必要があったのか。考えられることは一つだろう。一つ。金だよ。こういうことですか。奈良岡さんが手に入れたと思われる用地不正取得の証拠、平石さんはそれを金にしようとした。和村側にそれを買い取らせればべらぼうな金になるんじゃないか。いや、しかし福井中央日報を辞めて調査会社を立ち上げた者の金にはならない。金のために正義を売った、分野崩れの悪徳探偵になり下がったってことじゃないか。そうでしょうか。人間落ちたら早いもんだ。浅見さん、あんたには分かんないよ。証拠を金にしようとした。ちょっと誰がそんなこと。落ち着いて。亜希子さん、落ち着いて、落ち着いて。だって平井さんは記者としての正義のために会社を辞めたんです。そこまでして信念を貫いたんですよ。けど
平石さんが奈良岡さんの死体を物色していたのは事実だけど、それは越前大観音堂の不正の証拠を探してのことじゃ。間違ってもそんなことする人では。もし平石さんへの罠だとしたら。罠？平石さんはここで奈良岡さんからの電話を受けた。亜希子さん、盗聴器です。この電話が盗聴されていた。平石さんは越前大観音堂絡みの不正を執拗に追っていた。その動きが監視されていたんです。不正疑惑の確証を平石先輩に嗅ぎつけられたら困るものが。浅見さん、育て伝承を図ってきた。まさに能楽のふるさとである。本社に伺ったらこちらだと。僕は何度も監視していたのは和村さんのところの方だったんですね。和村さん、奈良岡さんが殺された事件はご存知ですね。福井中央日報の平石さんが逮捕されました。でも本当に彼がやったことかどうか、野尻良作さんの事件ともつながっているように思います。野尻良作のおじいさんはこの町におった。加助さんは能面の面打ちの修行をしていたそうですね。うん、戦火に見舞われた越前屋が、そこにはたくましく育つ竹があった。その凄まじいまでの生命力に加助は惹かれたそうや。竹やぶの竹を切り、それで人形を作った。竹という素材と格闘して、もう匠の技で誰にも真似のできん自分だけの世界を作り上げたんや。加助が幻の竹人形師と言われるゆえんはそこにあったんやないかな。幻の竹人形師。というわけ、この人というのは、あの人の竹拍子、足拍子。この池田町には室町時代から能面の面打ち師の三家がおられる。面打ち師は越前出身者が主だったと意外と知られとらんが、お父上はよくご存知でした。日本の伝統芸能に精通した学のある温厚な人でしたな。私は三国の漁師の生まれでね、日本海の越前ガニ漁の海難事故で親父とおふくろを亡くしてしもうた。その葬儀の日にお父上はわざわざ駆けつけてくれたんや。正直言うてわしのような男には役人は近寄りたがらん。みんな避けよる。ほやけどあんたのお父上だけは違うてなった。立派なお方やった。あ、ほなら。もしもし、
明子さん、越前竹人形の里。精を込めてるんですね。あ、こちら大石さんです。あ、大石さん、あの加助さんのお弟子さんは二人いらしたんですよね。はあ、一人はあの江島徳蔵さん、もう一人は元瀬さんです。元瀬さん、今はどちらに？この近くに竹工房を開いていると。加助さんの作品をご覧になったことはありますか？いやー、ずいぶん前にの。これなんですけど、加助の号が入ってますけど、弟子の江島徳蔵さんが作ったものだと。え？何か？これは加助さんの作風のようですけど、江島さんにはちょっとお世辞にも褒められたもんはの。竹という素材はめっぽう硬くて厄介ですで、これだけ竹の精を生かせるし。元瀬さんですよね？加助さんのお弟子さんでいらしたと。あのどうされました？玉江藩そっくりや。玉江さんって水上勉の小説の？あの本から抜け出したようで、ほんまに綺麗やわ。すいません、何か？これなんですけど、どなたが作ったものかご存知ではありませんか？これは師匠の作品です。やはり加助さんの作品。作ってるところをこの目で見てますで。七つと矢ならうに勝ることはない。一時の時間も無駄にすな。加助師匠の遺品です。遺品？他には？私のところへはこれ一体だけです。加助さんの作品はどちらに？今城町の野次家にはあったんですか？おやの、100体以上はあったかの。100体以上？野次家から加助の越前竹人形が消えている。あの江島徳蔵がごっそり持ち出していたら。麻美さん、北越テレビさん、以前お邪魔した時には伝えていなかったでしたっけ？ええ、取材の方よろしくお願いします。あ、どうぞ。どれもこれも素晴らしい出来栄えで、竹という素材は扱うのが厄介だそうですね。こんな厄介なものはありません。まあそれだけやりがいがありますけど。どれも作者名が江島さんではなく加助になってますが。ですから、師である加助さんの後継者として加助の名を残したいと。おや、なんかおかしいですね。だったら本来の後継者はお孫さんの野次良作さんでは。不幸にも野次良作さんは殺されてしまった。
今城町の野次家から加助さんの作品がごっそりなくなったそうですけど、島さん、ここにある作品ってそれなんじゃありませんか。なんだ君ら、無礼だ。無礼にも程がある。帰ってこい、帰れ。あ、大変失礼いたしました。浅見さん、大丈夫かしら。私たちが北越テレビの人間じゃないってことが分かったら。江島徳造がひどく動揺したことは間違いない。問題はこの後どう動くかです。でもおそらくこの事件にはもっと奥がある。浅見さん、浅見さん、一体誰が来るって言うんですか。今に分かります。和村会長と橋本警部。浅見さん。あ、警部。昨日竹譜の江島徳造さんに取材をされましたね。はい。その際北越テレビのものだと言ったそうです。ああ、つまり浅見さんは北越テレビの名を詐称したというわけですね。あ、いや、実はその。恐縮ですが同行してもらいます。え、同行というと県警本部ですか。いや、その前に江島さんのところへ行って双方に事情を聴取します。わかりました。橋本さん、どうぞ中へ。先日は大変失礼いたしました。こちらの浅見さんが北越テレビのものだと語った。江島さん、あなたはそれを信じたんですね。テレビの取材だって言われるとついそうだと思ってしまった。あ、冷めないうちにどうぞ。あ、いただきます。入れたのか。うん、大丈夫やろ。
の橋本さん。私は何にも。何言ってんだ今さら。野次の人形をごっそりくすねたくせに。その手引きしたのはあんたや。野次を殺したのもあんたや。私は人殺しなんかしてんで。じゃあこれは何だ。即効性のストリキニーでもれば立派な人殺しだ。私はあんたに言われた通りに。心配するな、俺がうまくやる。橋本さん、いや苦いやら辛いやら、もういいでしょう。お芝居はこの辺で幕にして。実は昨日の夜、昼間の取材では大変失礼しました。あのちょっとお話が。大事なことなんで人目につかない方がよろしいかと。あ、ちょっとよろしいですか。本当に大事なことなんで。みすみす殺されるわけにはいきません。ストリキニーネをゴーヤのエキスにすり替えさせてもらいました。浅見さん。浅見さん、まさかあなたが。橋本さん。江島さん、やはり今城町の野次家からカスケの竹人形を盗み出していましたね。カスケの作品は後にも先にも作られることのない名品や。それを買い取ろうとしたのに、あいつは、野次良作はガンとして売らないと。竹人形を盗んだことが野次良作さんにバレてしまった。そんな時にあなたは和村会長からの電話で僕がカスケを探し求めていることを知った。浅見さんがあの野次の家を訪ねたら、野次良作はカスケの作品は石間さんあんたに盗まれたと喋ったでしょうな。そんなことになったらますますまずいことになる。どうせやるなら今だ。今しかない。あなたはそう考えたんですね。私は何にも。みんな この橋本さんが。和村会長さんは大観音堂の付帯施設として竹人形館作ってくれるって。そこに展示するために。江島徳造の作品として展示すれば越前竹人形師としての評価と地位は不動のものになる。しかも作品は高値で売れる。一体100万としても1億2000万。橋本警部、あなたはもう一人の人間も。あなたは
平石さんの電話を盗聴していた。あの日、奈良岡さんからの電話があった。それは証拠品の存在を知らせるものだった。平石さんは奈良岡さんと翌朝会う約束をした。その前に。何が越前大観音だ。わしの目が黒いうちは絶対に作らせん。和村にそう言ったはずだ。領地買収の証拠だって。背後にはある人物がいる。それは和村会長です。関係ない。奈良岡は俺の意思で殺したんだ。橋本さん、あなたには奈良岡さんを殺す動機がない。諦めるんです警部。抵抗はしないよ。橋本さん、あなたは。浅見さん、あんたには分からないと言っただろう。救急車を。はい。橋本さん。浅見さん、和村会長は関係ありません。全てはこの俺が。県警二課の橋本警部があなたは関係ないと言い残して死んでいきました。死んだ？なんでまた。あいつの女房は結婚前にわしの秘書をしとりましたんや。その女房が逮捕したシャブ中の犯人の逆恨みで殺されてしまった。あいつの人生はそれから歯車が狂って、酒賭博、闇金にまで手をつけるようになって、面倒を見てやらなしょうがない。一周忌にあいつの家線香あげに行ったら、女房の遺骨がそのままでした。墓作ってやらなどうしようもないが。そういう橋本警部をあなたは利用した。人生を捨ててしまったようなやつにはつい手を差し伸べてしまう。越前寺の持つ滅びの美学というようなもんですから。上村さん、あなたは奈良岡さんが入手していた不正買収の証拠を橋本警部を使って闇に葬ろうとした。わしは何にも知らん。そんな証拠はどこにも。そうでしょうか。では奈良岡さんが言っていた11月4日まで待てという言葉の意味は。知らん。そういえばあいつ、お前の命運もその日までや。わけのわからんことを言うとったが。それはおそらく竹譜の菊人形祭りのことです。何のことや。あなたの悪事を明らかにする証拠品は菊人形の中に隠されております。それがどの菊人形かは奈良岡さんが生前に残した言葉からすぐに分かるはずです。そんなことな。いや、本当です。奈良岡さんは命を懸けてもあなたの不正を正そうとしたんです。山村さん、あなたがこれまでしてきたことにはあまりにも多くの犠牲者が。
誰も許すことはできないでしょう。批判を浴びてはおるが、越前大観音堂建立にかける思いは越前の海に行ってしもうた親父とおふくろへの鎮魂の気持ち、この思いに嘘偽りはありません。それから越前の女将の竹人形は私が用意したもんで、あんたのお父上とは何の関係もありません。そうですか。奈良岡さんは殺されることも覚悟の上だったんですね。越前の人間らしい最後やったな。信じる者のためには滅びることをもう厭わない、何か越前人の魂を感じますね。浅見さん、浅見さん、できました、こちらです。神聖越前滝人形。いや、こんなにも素晴らしいもやと。加助のお弟子さんの元瀬さんに明子さんをイメージして作ってもらいました。素晴らしい滝人形ですね。これは明子さんに。ちょっと気が早いかもしれないけど、お二人の結婚祝いです。浅見さん。浅見さん、今度はあんたの綺麗な奥さんの竹人形を作ってやるから。ええ、ぜひ。そん時にはきっとまたこの福井に来ておくんねの。ええ、約束ですよ。はい。じゃあ。